そして、ピアノはもっとピアノの方がいいですよね。わかる？ピアノはもっとピアノの方がいい。で、こちらのグループとこちらのグループがステレオのように聞こえるように、つまり立体的に聞こえるようにというふうに作られてますから、その辺のことをよく、理解して演奏しましょう。はい、どうぞください。アクセントを出そうとしたら、アクセントの音とその前の音をもっと分けてあげると、パンパン、パンパン、分けて待って。フェデルさんっていうね、吹奏楽のマエストロが言ってましたよ。分けて待って、分けて待って。分けて待って。分けて待ったら、そのリズムが出せるの。特にこういうシンコペーションのところは。わかる？アクセントを強くしようとすると、どうしてもそこが、いわゆる団子になっちゃうの。そうすると不明瞭になるんだよ。分けて待って。タッタン、タッタン。というアドバイスでした。今のでざーっとこの曲。じゃあ、声出さないで。そうそうそう。もう一回。今度声出して。できるだけそれが一致するように、同じね。